となんか渋いとこ行きたいの。でかいし、早いし。どうなるのか。むずいな。マジでどうしよう。フォワディよ、フォワディ。フォワディは。これもお前準備やってないの。いい選手が多すぎて。第3位。インサイドも強いし、留学生なのにスリーポイントもドリブルもできて、やっぱ非常にいい選手だと思います。まあ、外角のシュートもあり、まあ、中でもプレーができて、リングに走れるっていうのが強いなと思いました。1対1も強いんですけど、ポイントセンター的な役割をやってて、バックドアのパスとか、そういうのが上手くて、目があるので、ディナイとかしてても、結構裏パスとかを陣内の試合でされたので、一番ですね。まあ、スリーポイントがあるんで、ちょっとつきづらいかなと思います。第2位。まあ、やっててオフェンスもディフェンスもサイズがある分すごくやりづらいっていうか、オフェンスもやっぱりなかなか一人ではこう守りきれない時もあったりとか、まあ、あとやっぱ1年生でこうあそこまでフィジカルもあるとすごく脅威だなっていうのは思います。めちゃくちゃ体幹が強くて、ついてて全然微動だにしなかったので、めちゃくちゃすごいと思いました。自分たちの試合の時に、まあ、理不尽なぐらいにリバウンド取られたので、あと体が強いって言ってんで、結構選びました。体の強さで、リバウンドはやっぱナンバーワンだと思います。春も対戦してるんですけど、体が強くて、でもリバウンドも強いので、はい、チャレンジしました。番外編。本当に相手にいたらもう嫌な、強い、ハッスルする選手なので、本当に何回も嫌な思いしているセンターかなって思います。ポストムーブもうまいし、あと留学生としっかりバチバチでやってます。やっぱいいとこでシールして淡々と点取る選手でいいと思います。まあ、ブロックリバウンドが、まあ、とても筑波で結構やられたので、まあ、そういう部分がちょっと大変です。やっぱダンクが本当にすごいですし、外のシュートも打てて、もうセンターの中では一つレベルが違うかなと思います。まあ、身体能力を生かしたダンクとかがすごいんで選びました。第1位。ブロックがとにかくえぐいからです。ゴール下の支配力はやっぱずば抜けて1位ですし、すごいなと思います。得点決めるのはちょっと難しいな、手長いし、まあ、オフェンスとかディフェンスもリバウンドも取るの難しいと思います。ブロック、そしてワンオンワンがすごい、あとは手が長いからです。タイミングブロックが本当にすごいです。自分たち試合した時に、まあペイントまで行ってフローターとか打つんですけど、まあ、それはピュッとこう触られちゃう。手が長くてリバウンドとかやっぱ取ってくるので、一番めんどくさいかなっていう選手です。ブロックを連発されて、本当にゴール下にいるとやりづらい選手だなっていうふうに感じたので選びました。オフェンスでもディフェンスでも圧倒的な存在感があるからです。まあ、結構遠くにいるからレイアップいけるなと思ってて、行ってもブロック飛んできたり、ウィングスパンが長い選手で、ディフェンスもオフェンスもどっちもすごい選手だなと思いました。やばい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 。ちょっとすいや、間違ってない。だから、ソウタさんとかも毎回出場しないです。しっかり書いてます。恥ずかしい。いや、もう入ってる、前入ってる、入ってる、入ってる、もう入ってる。ちょっと、え？乗ります？